カモはね、助手席の後ろの後部座席の下にある。いつも2歩が入ってたトイレが、男性用だったことが判明した。あ、そう。うん。あ、うさぎたち。あったかそう。みんな大きいね。ありかちゃん。あ、目が青い子がいる。ふかふか。よいしょ。うん。そうそう、炭入れとこうかな。なんだっけ、フェザースティック。いや、フェザースティックにはしなくていいんだ。あ、しないの。火がつきやすそうな薄いのが。そういうことか。普通に筋肉痛になるよね、これやってる。なるね。使いたくない。使いたくない。見た目がね。ああ、そうね。ちょこっと出るね。ちょっとだけ出るね。線香花火よりひどい。そしてそうしてる間にも燻製になっている。風向きが変わったね。大きい。どこ行ったんだろうね。どこ入ってんじゃない？どこにしまうとしたら。しまうとしてさ、防災用の荷物を作ろうと一度思い立って、どこに行っちゃったんだろうな。ちょっと貸してごらん。でも出たり出なかったりだね。そう、やっぱ大きい方だったらさ、私でも余裕だったんだよ。あ、これは結構厳しいよ。そうでしょ、厳しいと思う。非常用に持ってればって思ったらさ、だかな。
ああ、でも焚き付けにはいいよね。油もあるし、空気も含んでるし。ジューって言うんだよ、ジューって。あれだ、火振ったからだ。結構燃えてますよ。結構危ないよ、それ。大ロープ大丈夫だよね。大ロープまでは燃えないよね。まあ、燃えたら燃えたで。そういうもんだな。なんかビジュアル的に裏のカゴがいいでしょう。かっこ悪い。あれがいい味出してんだよ。こっちにすると蓋が嫌だ。蓋どかして。これ、その画角が分かんないかな。赤いカゴの半分からつま先、ここ、狭いね。上は膝。そう狭いんだって。だからさっきさテント立ててたらさ、なんていうの、見事なテントのドアップになっちゃった。そっかそっか。炭2個ぐらい持ってったら、そっちに。それやったら負けだよ。負けか。でも今負けてるじゃん。今これクリスマスとあれだね、門松的な何かを作ってる。あったかい。もうだいぶ炭は半分ぐらいはいい感じ。前回はまだまだだね。よいしょ。なんかモクモクしてくるのかだいぶこのショーズの A4 個もくたびれてきたね。そう。取り出せるときにさ、もう歪んじゃってるでしょ。歪んでる。まあでも新品よりはかっこいいよね。そうだね。使ってる感は出てるよね。じゃあ島町から行きますか。はい。島町から？こっちから行く？やっぱこっちは燃えるんだな。いただきます。ラッキーの。それが好きな人だったんだって。1日1回までだからね。何だって2本してくるつまで。